チュピコムトピックス。この番組は地域のニュースやイベント情報をお届けします。広島市佐伯区由紀町の上多田地区雲出集落に芝生広場や遊具で楽しめる交流広場ができました。これは雲出地区の元住民や町内の住民らおよそ30人のグループ雲出を愛し守る会が整備しました。セレモニーには雲出交流広場の整備に関わったおよそ120人が出席しました。今日も言葉が足りず、時間もないんで、言は尽くせませんけども、交流広場は広さおよそ1200平方メートルあり、芝生広場のほか愛犬と一緒に遊ぶことができるドッグランやバーベキュー用のかまどなどが設置されています。上多田地区の住民や会員は無料で、地域以外の人は維持管理費として大人300円、小中学生は100円で利用できます。芝生広場では地元、由紀南高校出身で和太鼓奏者として活躍している向井俊介さんら5人の演奏や、由紀町で活動しているフラダンスグループが会場を盛り上げ、完成を祝いました。この交流広場は、雲出を愛し守る会の太田会長と佐古副会長の2人が今年の2月から手作りで整備を始め、地元出身者や近隣の住民たちが協力して完成させました。雲出集落に現在 3軒でたったの3名のお年寄りしか暮らしてなくって、で、このまま 4,5 年のうちにこれ集落が消滅してしまうかなと、それをなんとか少しでも食い止められんかなということで、夢みたいなことを結局始めたんですけども、それが半ば叶ったということでね、すごい嬉しいし、それこんなにたくさんの人がですね、こうやって来てくださると思わなかったんで、本当にびっくりするやら嬉しいやらね。一番苦労したのがやっぱりこのヒノキを山から下ろしてここで皮むきするのが一番大変な作業だったと思いますね。桜の苗木もですね、30本ほどね、購入してですね、将来2年3年、1年で終わるわけではないわけで、2年3年とここが桜が花火のシーズンには桜がいっぱいになるようにしてやりたいなと思って、来年再来年もまた桜を植えて歩こう思うんですね、この地域をですね。訪れた人たちはスイカ割りや雲出の清流を引き込んだ池で水遊びをするなどして楽しんでいました。ブランコ乗るのが楽しい。川の方も行ったし、レオにお座りって言ってもお座りしてくれんかった。私ここの景色がすごく好きなんですよね。雲出っていう村の名前も好きだったし、ですごく思い出がある土地なので、さびれていくよりこういう風になって綺麗になって人がたくさん来られると嬉しいなと思います。雲出を愛し守る会では、来年以降自然を感じられる雲出で暮らす体験ができる古民家の宿泊に力を入れていく予定です。7月1日広島市立五日市南小学校で創立50周年の記念式典が行われ、
全校児童885人をはじめ、学校関係者、保護者らが出席し、歴史の節目を祝いました。五日市南小学校は昭和42年、当時の五日市町立五日市小学校より分離して設立されました。開校以来、たくましく、優しく、正しくを校訓に教育活動を行い、卒業生の数はこの50年間で9000人を超えます。式典では石井淳史校長が五日市南小学校の歴史に新たな1ページが加わることへの喜びと感謝を述べました。式では卒業生である湯崎秀彦広島県知事が記念講演を行い、母校の50周年を祝うとともに自らの小学生時代を振り返りました。1年生の時にはね、体育が嫌いでした。体育が嫌いでね、時々ね、休んでました。なんでか、体育の先生っていうのがいて、とっても怖かったんですよ。みんな元気にね、いろんなことにチャレンジしてもらって、効果にあるように社会のためにね、頑張ってくれる、そういう人になってほしいなと思います。最後は PTA 会長の清水さんが中心となって制作した映像で、創立当初からの歴史を振り返りました。子どもたちに今日のことを覚えてもらいたいっていうのは第一にはありましたけど、まあ、返せばそれに関わる人たちっていうのは昔ここの南小学校で育った方々ばっかりで、まあ、当時の思い出とかを皆さんの中で話されるのも一つの、まあ、こういったイベントを開くことによってできる、ことかなというふうに思ってるんで、地域それは PTA が一体となって、活動できる学校ということで、子どもたち普段からの見守りとかで地域の方々、保護者の方々にお世話になってますので、そういった面での感謝の気持ちを持つとか、あるいは親しみを持つということで、まあ、地域と一つになった学校づくりというのを目指したいなと思っています。朝南区友中央1丁目に新しい公園が整備され、7月2日から利用できるようになりました。地元の三条田町内会が付近に公園がないことから、広島市に旧遊地を利用して公園を新設してほしいと要望していたものです。平成28年の7月から公園整備工事が始まり、友中央第一公園と名付けられました。これはアストラルラインからすぐ見えるんで、地元だけではなくて、遠くの方で、まあ、小学校中学校が近いんで、いろんな利用方法を、まあ、皆さんで考えていただいて利用していただきたいと思っています。1516平方メートルの敷地には滑り台やブランコなどの遊具が設置され、子どもたちが気軽に遊べる場所となっています。ブランコとかボールとか遊びたい。ボール投げとかしたいです。近くに全然公園がなかったので、すごい子どもたちも喜んでます。田んぼが近くにあったり、川の音が聞こえてとてもいいなと思いました。新設された友中央第一公園、春にはソメイヨシノが見頃を迎えます。